はいこんにちは、MD ジャックです。皆さんこんにちは、アイです。ミミです。今回は今年最初のレビューになるはずだった KZZNA のレビューです。意外と早く再送されました。最近中国からの荷物が早く届きます。仕切り直しだね。こんな風に左右の特性が全然違っちゃったらちゃんとした音にならないもんね。おそらく左側の BA の故障か接続不良のように思うわ。今回は大丈夫？確認した？もちろんすぐに確認したよ。今度は大丈夫だよ。まあそれが当たり前なんだけどね。 KZ のモード 1BT プラス 1BA モデルって久々な気がするんだけど、そういえば最近出ていなかったような。だからかな、今回は結構期待してるんだよね。価格は据え置きって感じで2000円台ですし、外観はあれね、フェイスプレートが ZAX っぽくてサイドは PR1 っぽいのね。サイドのデザインは最近このタイプ中心にリリースされてるね。確か KZ10 周年アニバーサリーモデルの ESX あたりからだったかな。そんな気がします。最近レビューした中ではちょっと重めですけどかっこいいですよね。そうね、そういえばいつもと違って付属のイヤピがちょっといい感じじゃない？ダブルレイヤーシリコンイヤーチップだったね。実際なかなか良かったので波形測定にも加えてみたよ。今後他メーカーのバンドルイヤピでも見かけることが増えるかもしれませんね。ジョイオーディオのサインにもバンドルされてましたよ。こないだ撮影した時気づきました。あ、そうだったんだ。撮影任せちゃったもんね。社員も近いうちレビューします。ダイナミックドライバーには 12mm タイプを採用することが増えてるみたいだね。BA はおなじみの30095だけどカスタムってことでトランジェント性能が上がっているらしい。立ち上がりの速い広域が期待できそう。では音を聞いてみましょうか。今回は懐かしのモデル ZST と一緒に聞いてみます。こんな感じで特性に結構差があるので新旧でどう変化しているのか音で確認してみましょう。イヤピはセドナイヤーフィットマックスを、ケーブルは付属のだとちょっと物足りなく感じたのでリケーブルとしてはお手頃なトリポインジェリーを使って収録しました。ではどうぞ。音量上がります。はい、まず10タイプのイヤピを重ねた波形です。ファイナル E はいつもの通り特徴的、あとは分かりづらいですね。そこでいろいろ聞いてみてバンドルされているこのタイプのイヤピがなかなか良かったのでこれを基準にしてみました。ポイントは強い低域とのバランスを保つためこの帯域がしっかり出ていること、ここかこれ以上落ちないことを重視しました。その結果合いそうなのはこの3つ。それ以外は対象から外してみます。合うものの中で特にいいなと思ったのはセトナイヤーフィットマックスで硬質ではっきりした広域を効かせてくれます。あくまで愛の好みですが参考になれば嬉しいです。次は他モデルとの波形比較です。はい、まずはシングル波形ね。波形と聞いた感じは一致していて低域がちょっと強く感じるかな。それ以外はなかなかいいバランス。見通し良くて聞こえにくい帯域もなさそう。シンバルやハイハットワークの粒立ちもいいし空間も広く感じるわ。2キロ以降の出方は最近のスタンダードって感じね。低域は比較対象があった方が分かりやすくない？だよね。そう思ってこないだレビューした KZDQS の波形を重ねてみた。ああ、低域は DQS の方がちょっと強めなのね。そうだね。50Hz 付近中心に2デシベルぐらい EQ で落とした方が自分は聞きやすいね。DQS と波形の重なる部分は多く2から6キロにかけては DQS の方が明るい感じに見えるけど ZNA の方が広域が明るく感じるのは BA が1機あることで8キロ以降の出方に差があることが大きいのかなって思うわ。
2000円台で KZ にとっては得意な 1DT プラス 1BA だけど、過去モデルからどのぐらい変化してるのかしら。そのつもりで ZST と比較したんでしょ。そうそう、これね、あんまり重なるとこないね。わあ、なんかこの帯域の抑制がすごいのね。この帯域の音聞きにくそう。そう思うんだけど、当時はこれかなり売れたんだよね。ドンシャリが今より気持ちいいっていう傾向だった気がする。その後出た ZSTX はこれ。この帯域の抑制が緩和されてるね。広域の作り方が特徴的で、3.5 キロあたりを思い切り落として5キロ以上で広域作ってる。それと、この当時のモデルの多くは BA がノズル内に配置されてた。ZNA はここね。これだけでも聞こえ方は変化するよね。ZSN 系はどうなんでしょう。やっぱり気になるよね。はいこれ。ああ、やっぱり ZNA の低域はここでも目立ちますね。ZSN プロ X の中広域は ZSTX に似てますね。そうだね。ZSN とは中広域から広域の作り方がかなり違うので、ZSN の広域がきついと感じる人は、多分この部分に反応してるんじゃないかなと思う。ZNA はその辺調整されてるように見えるね。この範囲は ZSN とプロ X の間を取ってるような感じ。最後は全部重ねてみた。低域は明らかに ZNA で 12mm のダイナミックドライバーの効果かもしれないけど、ちょっと出しすぎな感じする。この帯域は ZST がミニマム、ZNA がマックス。ミックスでも削られやすい帯域だから、個人的にはあんまりここはカットしてほしくないわ。中広域から広域はオレンジとピンクの帯域で、減衰が少ない ZST が一番明るく感じるんじゃないかな。後のモデルはどちらかの帯域を減衰させて調整しているように見える。オレンジの帯域が出ていれば少し太め、ピンクの帯域が出ていれば少し細めのキャラクターに感じる傾向。ざっくりそんな風に認識しているよ。ZNA は低域でもう少し抑えられてればベストな感じね。まあそうなんだけど、バランスの感覚も人それぞれだからね。そろそろまとめましょうか。ZNA はダイナミックドライバーが 12mm になっていたり、 BA の配置も変更したり、以前のモデルと何か変えなきゃっていう風に見える。低域は強いけど、それ以外のチューニングは正統派に近くなってきているので、2000円台だし、2023版の 1DD プラス 1DA モデルとして買っといてもいいんじゃないかなって思うわ。じゃあこれは買っておこうかな。ただ最近はダイナミックドライバー1機のモデルが良くなってるから、このレベルの音をすでに手に入れている人にとってはあまり魅力に感じないかもしれないけどね。いえいえ、KZ のこの価格帯は気に入ったらとりあえずポチりますよ。そっか、そうだよね。どうぞどうぞポチってちょうだい。実際かなり気持ちよく聞けたんで、個人的には常用したくなりました。無線化して外で使うのにちょうどいいかも。ということで KZ、ZNA のレビューでした。ではまた次の動画で。ご視聴ありがとうございました。MD ジャックチャンネルはイヤホンレビューを音と波形た言葉で表現します。チャンネル登録お願いします。